皆さんこんにちは、副店長です。ズーマーで焚き火台持ってちょっと河原まで行ってきます。河原まで行って、焚き火してノンアル一杯飲んで帰ってこうかなと思ってます。はい、それでは行ってきます。風強いけど天気3時4時20いろいろ持ってくるの忘れてまして、夫婦するやつも持ってこなかったし、薪を動かすトングみたいなのも忘れちゃったし、ただただ燃え尽きるのを待つので、そんな感じの焚き火会になっています。まだちょっと赤くて